激甘水田ハックのおかげで米が大収穫。手間はかかるが一度の収穫量が多くて大満足。さらに炊きたてのお米は安定のうまさ。一気に主食の座をゲット。そうなると今度はおかずの味付けを広げたいサピエンス。でもサトウキビは毎回かじるのが面倒だし歯も痛い。そんなある日放置していた時を除くと、前に絞って残っていた汁がカラカラに蒸発。そこに茶色い謎の塊が固まっていた。恐る恐る割って舐めてみると何これ、激甘で激うまい。汁の水分を飛ばせば甘みを保存できると判明。火で煮詰めて乾燥させるみんな大好きお砂糖の発明。塩と唐辛子に続いて最高の調味料をゲット。塩辛缶のトリオで料理が爆発進化。みんなが一番大好きな調味料は何？コメント欄で教えて。